小声を出したくなるくらい誰もいない町、安中春菜です。なんか安中春菜っていう人もいそうだよね。吉川みなみといい、でこっちがパークライドかね、ちょっと見えないと思うんですけど、バスって書いてある。で車も止まってますね。人がいるよ、人が。当たり前か。あ、なんか昔ながらの灰皿がある。あそこ喫煙所だな。電話ボックスもありますね。ということで、イラストが可愛い安中春菜駅です。ちょ、浮かび上がるねこの文字が微妙に怖いよね。あ、そこに置けばさっと行けたのか。今は7時35分なので、あと7分後に長野行きの電車が来ます。じゃあせっかくなので、長野行きの電車どのくらい降りてくるか見てみたいと思います。で電車の本数がこれですね。東京行きの最終が21時59分、長野行きの最終は結構多いですね、23時10分ですね。まあ、ここからどのくらい乗るかっていう話だよね。あ、峠の釜飯。もう駅出たら長野方面、そう長野方面駅出たらここですね。ここが駅で、もうトンネルですね。ですぐトンネルで、もここもトンネル。高崎は映ってない。でここからこれ南です。ずっと行くとここ磯部駅で、松井が西、松井が横川で、ここからずっとこれですね。これが通って、これを通っていくとあるのが軽井沢ということで、メガネ橋、峠の湯、ああいう小学校の。行きたいよね、行ってみたいよね。すごい温泉いっぱいあるよ、やっぱり春名湖。でも春名湖ってやっぱここが近いのか。お迎えですね。で、ちょっと待合席がいなくなったので見に行きたいと思いますけれども、喫煙所入れ、今は入れんのか。でも昔ながらの感じがしますね。ちゃんとクッション、この座布団のぬくもりはこの回のご厚意による温かい贈り物です。くらい降りてくるかな、ちょっと見てみましょうか。上の階がある、あれホームで、あ、東京方面はあと2つ、2本なんですね。
19時50分と21時59分あと2本で本日の営業終了となります。降りてこないよ、降りてこない。長野方面だから一番手前ですね、手前のあの緑の矢印があるのがあれ金沢方面、長野方面なので、あれで降りてくるはずなんだけど降りてこない。誰も降りてこない、マジで。え、だってもう時間過ぎてるよ。42分だった、37分だと思ってた。誰も来ない。来た来た来た。あ、東京帰るんだね。トイレは改札の中にあるものを使っていいみたいです。ご自由にどうぞって書いてある。無断で入っていいの？いや使わないけどね。さて、今ね長野行きの朝間が到着しました。一体どのくらいの人が降りてくるんでしょうか。そして、あと8分後、に出発する東京行きの電車、今のところ乗るのは多分あの方々だけだと思いますけれども。お、来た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 。しまったしまった。はい、出発しました。こっから見てればよかったか。ということで下り電車の安中春菜駅で降りた人は3名でした。19時42分着の電車に乗ったのは、乗ったじゃない、降りたのは3名でした。さて、あと8分後にですね東京行きの電車来ますんで、せっかくなんでね見ていきましょうめちゃくちゃ変人だけれども、あと8分ちょっと待ちたいと思います。今来ましたね東京行きの電車が。このと、そうですね、さて、長野からですよね、長野方面からこの安中春菜駅までどのくらいの人が乗ってきたのでしょうか。長野、佐久平、上田、軽井沢かな、乗ってくるとしたら。さあさあさあ降りてくるのが楽しみです。先ほどは3名でね、今見えないけれども乗った人がね家族連れでねいましたもんね。はい、19時50分東京行きの電車が出発しました。ということで2人あ、もう窓閉めちゃったじゃん、ドア閉めちゃって。私も行きましょうか。タクシーのご案内があります。 YouTube あ、やっぱりあれだね、車止めて行ってた人なんだ。車の量が半端ないよ。タクシー乗り場、バスじゃないんだ。これ自分で呼ぶ感じだね。いや、2人中2人じゃない？車。なんかね、記念碑があるんですよ。光っちゃってるか。北陸新幹線安中春菜駅周辺、JR 東日本、秋間地区住宅地開発事業、協力記念碑、当時の群馬県知事の書って書いてありますね。で、JR 住宅地開発事業関係地権者会と一番下に書いてあります。
アサップ。これが突然浮かび上がるんですよ。ちょっと怖いよね。ちょっと駅員さんにインタビューしたい。どうですかって。いや、ちゃんとね、興味があるんで聞きたいんですよ。これはじゃああれなんだね、きっと。他の地に新幹線通勤、通学はないか。してる方々の車なんでしょうね。いやー、すごいね。想像以上ですわ。来てよかった。となるとですよ、上毛高原駅も来たくなるんですよね。いやー、行きたいわ。ぜひね、移動動画も見てください。こんな山道を通ってったんだって。ちゃんと撮れてるかは今の段階ではわかりませんけれども。いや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 。本当にすごいね。もう新幹線開発じゃないね。作るためにも本当に開発しましたって。在来線はありませんと。じゃあちょっと時間の許す限り他の駅も行きたいと思います。上毛高原は無理だと思うけどね。無理でしょうね。とりあえずコーヒー買おう。寒いわ。では、以上、JR 東日本、北陸新幹線、安中榛名駅でした。ありがとうございました。